山ちゃんが9カ国語理解できるようになった方法、うん、だ相当コスパがいいね。宗教に聞こえてた。どうもこんにちは、ケビンです。おかげです。山です。日本育ちなのに9言語も理解できるようになった理由を探ってみよう。いや、俺らが山ちゃんがですね9言語も理解できると。まずじゃあ、うん、基本情報としてさ、うん、日本生まれ育ち、うん、で日本が喋れますよと、うん、で英語、これはね、あのケビンから見てもだいぶ話せると思ってる。いや、もう全然話せる。いわゆるその帰国子女と比べても喋れる方なんじゃないですか。喋れますよね、はい、だ英語喋れますよ、はい、それとまあ同じぐらいでフランス語も喋れる、うんうん、でも3人がもう話すのも十分、うん、聞くのも十分ですよと、うん、でさ、じゃあレベルをちょっと下げて、うん、いわゆる日常会話レベルは僕できますっていうやつ。はいはいはい、あ、いるね、いるじゃない、そういう人ね。日常会話レベルまで下げるとさ、どうなんですか、うん、プラス3ぐらい。何する何する、韓国語、ロシア語、タイ語、その3つがあるね。いやでもその3つは向こうに行ってコミュニケーション取れるかなっていうぐらい。いやでも十分ではあるよな、うん、それは十分なのよ。例えば俺が英語を勉強しよう、うんうん、でその目的ってさ、そのぐらいのレベルじゃない。うん、そう思う、そう思う。俺の中ではもう最終目標に近いわけよ、はい、だからそれは俺はできるにカウントしといてほしいんだ。レギュレーションとして。 あ、 そうそう、ね、あと3は、あと3は聞いたらわかるかなっていうぐらい。やっぱねフランス語似てるのは結構ねわかる、正直。ああ、そうかそうか、イタリア語、スペイン語、ポルトガル語が聞いたらまあ理解は可能、うんうん、自分で喋るのはできないかな。喋れはしないね。だから俺がケビンの英語を聞くときぐらいの感じかな。はい。いや、結構わかってない。いやだ、それはわかってる。いや、あのね、結構わかってる、ね、結構わかってる。そう、それで言ったらかけちゃん英語できるからね、全然。いや、できねえよ。それできるにしてもらえて困りますからね。レギュレーション的にそれは。レギュレーション的にでも見てる方はそう思ってるからね。じゃあ俺バイリンガルだった。その合計9ですよと、うん、それってさ、やっぱおかしいじゃない。おかしいね。今回ちょっとそのなんでそんなできるのかとか、うんうん、そこをやっぱね深掘りしていきたいです。うん、同じ人間ですから私も。日本生まれ育ちのね、そう、うん、仕組みさえ分かれば、うん、まあ俺も7ぐらい硬いから。いけるよ。7ぐらい硬いんじゃないかな。いや、まあ冗談抜きでいけると思う、マジで。あ、ほんと？誰でもいけると思う。そうなん、そんななんか天才とかじゃないから。そう、いや、ちょっと教えてください、うんうんうん、まあ前の動画でも言ったんだけどさ、うん、ヒッポっていう闇の組織に入ってましたね。そこで育ったからっていうのがまあ間違いなく理由なんだけど、うん、何なの、その何をするの、闇の実験。いや、本当にね、いろんなね、あの、うん、闇の実験をやってるんだけど。いや、多分闇じゃないと思うよ。一番なんかそのこれかなっていうのは、うん、もう CD をさ、この前回もさ、動画であの話をしてくれたけど、山ちゃんちをね、はいはいはい、山ちゃんちはスピーカーをたくさん部屋中に置いて、うん、同時にいろんな言語の音声が流れてた。今ね、そうね、それをね、昔からね、家では流れてたのよ。あ、それでしょうね。2歳の時からその入ってるんだけど、うん、なんかもう聞くとはなく環境音みたいな感じで、そう、本当にただ流れてたっていう感じなんで、うん、それが結構直接の理由、そうだと思うな。感覚として分かりづらいかもしれないんだけど、うん、なんか聞いててさ、シャッフルされていくとさ、うん、やっぱ全然違うのよ、その言語によって、うん、言い方とか、なるほど、その波っていうよく言うんだけど、こう日本語のこういう波と英語のさ波と音程ってこと。うん、うん、そうね、そうね、音程ラララララ、そうそうそうみたいな、とかとかとか、細かい何を言ってるかとかわかんないけど、うん、こういう感じのやつはほら韓国語だわとか、ああ、まあ、これはロシア語のやつだわとか、うん、それちょっと実践してみたっきな、いいねいいね、やってみたくて、うんうん、山ちゃんの実感を再現するってこと。そういうことよ。スピーカーがめちゃめちゃたくさん必要だけどね。大丈夫、彼がついてる。大丈夫。オーディオガチ勢ですから私は。そんなにいっぱいあるんだ。大丈夫です、こちらに。怖い、怖い、怖い、たくさんスピーカーありますので、ね、いらないだろそんなに。はい、じゃあセッティングしますか。はい、はい、スピーカーここら辺にね設置しましたよ。6台かな、6台6台設置しまして、し、ね、実際ジャマちゃんの実家もこんな感じなんだもんね、うん、そう、うちのリビングはまさにちょうど6台、うん、じゃあやってみましょうか。やってみましょう、早速。はい、スピーカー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 、本当にすごいね。ひじでかかったよ。はい、おぎゃんだとするね。あ、はい、あんぎゅん、あんぎゅん、こんばんは。もう止めて、止めて、落ち着こう一回。いや、ちょっと待ってよ、落ち着いてくれよ一回。怖すぎだよ。合って
る今の状況は。合ってるよ。まあ、ちょっと全体的に音量はなんかでかかったけど、はいはい、でももう今のが正解。正解ですね、うん、改めて聞いてもやっぱり意味わかんない。いや意味わかんないでしょう、うんうん、波がさ混在しすぎてさ、うん、どれも認識できなくなっちゃったね、はいはい。まあ、確かにぐるぐる回ってるじゃん普通に生活してると、うん、だからリビングの中でも台所に行くとなんか英語のやつがスピーカーが近くなって、ああ英語聞こえてきたなみたいなになって、うん、こうソファーに来ると韓国語が近かったかなみたいな、うん、そういうのはあるかもね、うん、物理的にね。そう一箇所でなんかまあ今ぐらいの音量で聞き続けるってことはまああんまりないかもしれないけど、うん、ベーシックにはまあ、なるほどね、合ってるやり方ではあるね。でもまずちょっと2つ私には言いたいことがあってですね、はいはいはい、1つ目は、はい、初めてでしょこれ言うのを聞いたの、うん、まあそれは最初のこの1分ぐらいじゃもう意味不明で、うん、気持ち悪いと思う、不快に多分思うと思うんだけど、うん、1日かけてると、うん、もう気にならなく なる。ちょっとなんか宗教に聞こえてでもね、ほんとそうで、で1週間ぐらいかけてると、うん、言語 A だな、ああ言語 B だなみたいな、うん、言語がね、特定できるようになってくる。マジ？おそらくよ、識別でき始めると。そうそうそう、何語とかわかんないけど、だろうけど、うんうん、あこの波なんかあっちの方から聞こえてくるのあれだなみたいな。そうそうそう、で、なんか長いことやってるとイタリア語だ、スペイン語だ、フランス語だ、日本語だみたいになってくるのよ。でも最初の衝撃としてはまあこういう感じだろうね、うん、普通に考えて集中できねえ。言いたいことその2つ目ね、うん、2つ目はそもそもは普通にスピーカー1台とかでやってるのがスタンダードだったのよ。なんだけどどんどん環境を良くしようって言って結果、ヒッポの人たちがね、そうそう、うん、それがどんどんエクストリームになった結果、うん、もう一つの部屋になんか何台も置いちゃおうとか、うん、オーバーラップするような感じで言葉を置いちゃおうみたいになって、本当にほんと最近なのよ、ここやり始めたのは。最近の進化なの。そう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 、ここ何年かでなんか新しくやり始めたことで。山ちゃんじゃあそうなってるってことですね。まあまあそうなっていいけどだからね、なんかその本当にその科学的にこれがいいですみたいなのは証明が取れてるわけではないのよ、言ったら。今まさにその実験中みたいな感じで、ヒッポってね、多言語をやるっていうのがすごい大事なテーマに持っていて、それはなんかその一つの言語をこれだけをこうガーってやるよりも、うん、むしろなんか効率が いいし自然だし、そういう理論が根底にあって、目指してる環境はなんかそのアフリカとかで、うん、公用語が10個あるような国とかの環境、うん、もう、いろんなところから違う言葉が聞こえてくるっていう、うん、場所を再現しようっていうのがまあテーマで、うん、それを擬似的に作ろうとしたらやっぱ今そうそう感じにまあ近づいてきてるっていうことなのね、うんうんうん、でもさ、うんうん、まだやっぱ疑問に残るのはさ、うんうん、その波に慣れたからといって何話せるようになるだとかさ、はい、聞き取れるようになるみたいなのには繋がらないとは思うんだが。なるほどね。うん、思う思う思う。実際山ちゃんもさ、うん、山ちゃんって何言語でやってた？21。それで言うとさ、できるようになった9と、うん、できるようにならなかったさ12は何が違う？確かにね、いい質問だね、それは確かに。いい質問ですね。来ました。モノリンガル。モノリンガルの音量発揮させていただきました。それで言うと理由は多分実際に喋ったことがあるかっていうのが理由なんだけど、うん、どういうことかっていうと、その21カ国語今あって、うん、もう聞いてるのよ俺は21カ国語を。波はもうめちゃめちゃ溜まってて、21カ国語分その経験値というか、う聞いたことあるっていう経験値は溜まってる。そうそうそう、うん、だからそのこれってこうピックアップはできないけど、うん、もうものすごい量の単語とか文章とかが中に入っているんだよね、うんうん、この波として、大波としてなんかその波語みたいな全体としてこう入ってて、はいはいはい、だからそのあるタイミングで、うん、例えばフランスに1年行ってたんだけど、うん、フランスに行く前までにもうめちゃめちゃフランス語はもう実は溜まってて、うん、でフランス語に行ってなんかちょっとその引き出しを出すきっかけがあると、うん、その溜まってたのが一気にわーって出てきて、俺こんな喋れたっけなみたいな、ブワーって全部出てくるようになる時が来るのよ。これは不思議なんだけど、あるの。でもさ、確かにさ、前ケビンが言ってたさ、うん、山ちゃんはその英語の喋れるレベルがおかしいと、そのそうだね、そうそうそう、ちょっとしか英語研究が1ヶ月のはずなのに、うん、いわゆる帰国子女の方とかに比べてもかなりできるっていうのは、うん、おかしいっていうのはさ、それあったね、うん、それが理由なのかな。そうだと思う。経験値はこのやり方とかですごく溜まっていて、うん、例えばケビンと話すみたいな、最近だと、うんうんうん、その練習機会があったら、その溜まってたやつが引っ張り出されてすごいできるようになるみたいな。そうだと思う、そうだ。フランスも1年にしてはさ、なんか喋れる、本当普通に1年入学してた人よりと比べたら全然多分できると思うし、ね、行く前はさ喋れなかった。いや喋れなかった。フランス語はそのだからめちゃめちゃ聞いてはいたけど、うんうんうん、言うのはさ別に発音だって悪いし、ボンジュール、ジュマーペール、ヤマ
アンシャンテみたいなさ、そんなよ。そう、それって今で言う9のうちの喋れない3ぐらいの感じだったってこと。ああ、もっともっと喋れなかったと思う。やっぱ1年じゃおかしいよな、それも。だ相当コスパがいいね。そう、ね、効率いいね。確かに波貯めてからの短期間で機械を作るみたいなさ、うん、英語を喋れるようになるための一番いい方法はさ、うん、そのキウイみたいにアメリカに生まれちゃうことじゃん。そうだね、そうだね。それが一番手っ取り早い。それが一番いいんだけど、でもそれは実際にはできないけど、うん、そのやり方を真似してみようっていうのがそのヒッポのやり方で、うん、その赤ちゃんとかもこうやって生まれてさ、最初喋んないけど、めちゃめちゃ周りの大人がさ、うんとかちゃんとか言うのをさ、めちゃめちゃ聞くじゃん、うん、でめっちゃ大量にその言語がインプットされて、あるタイミングでそのパパ、ママみたいなのがこうバッて出てき始めて、うん、わーっとこの発話量が増えてみたいなプロセスなんだけど、うん、それをまさになんか同じことをやろうとしてるっていう。なるほど。でも思うのはさ、うん、山ちゃんはその闇の実験をさ山かっこ2の時からやってるわけじゃん。そうそう、2歳の時からね、うん、それはないの。やっぱさ、俺たちは赤ちゃんではないじゃん、うんうんうん、残念ながら。それの差は赤ちゃんだからできるわけじゃないの。あのね赤ちゃんだからできるわけじゃないらしい。あ、そうなんだ。そう、ただこれもそのもう絶対にこうですみたいな定説が打ち立てられてるわけじゃないんだけれど、うん、そうらしいっていう風にはなってて今っていうのがまあ言われていることなんだが、うん、気をつけなきゃいけないのは、要は今日本語が喋れる人がさ、うん、日本語で英語を勉強しちゃう、ブルーイコール青って言ってインプットしちゃうと、うん、それはなんかその英語を赤ちゃんとはまた違うやり方で習得してることになるから。そうだね。その俺らみたいなすでに日本語が喋れる人は気をつけなきゃいけないのは、一回日本語を置いといて、うん、その英語でどういう風に世界を区分してるかみたいなのをゲットしないと、そこはその赤ちゃんとは違うポイントになっちゃうかもしれない。なるほど、確かに。モノリンガルの人がさ、2個目を習得するときには、うん、1個目のフィルターを通しちゃいそうだよね、うん、意味を理解するために。そうよ、通っちゃう、通してる、通してる通してるよ。そうよって通してますよ、私は。だから本当はその1個目の言語をフィルター通さないで浴びなきゃいけない。まさにまさに、うん、これはそういうののやり方の一つなのかな、うんうんうん、意味は分からないけど聞いているっていう状態、うんうんうん、意味分かろうとしたら日本語に直しちゃうもんね。そうだね、直しちゃわないっていうのが大事だよね、うんうん、もしかしたらじゃあそうやってすごい貯めておけば、何ヶ月かとか言っただけで、うん、普通だったら1年とかで得られるような言語力が身につくみたいな可能性もある、うん、めっちゃあると思う。だから今かけちゃんがアメリカの環境に行ったらもう半端じゃないんだよ。相当もう相当何貯まってるでしょ、うん、てるかね。韓国も食べてるしね今。そうだね。そうよ。相当来るよ。あれよ、高校生ぐらいの時の方が韓国語力高かったから。韓国のバラエティとかちょっとこの笑ったりしてたもんだってちゃんと分かってないのに。いや、それめっちゃさ大事じゃない。そのちゃんと分かってないけどさ、面白いのは分かるわけじゃん。そうなの。そのなんか迫りって生き方がさ、赤ちゃんのやり方じゃんね、完全に。俺韓国赤ちゃんだったの、高校生ぐらいの時。韓国赤ちゃんじゃない。韓国赤ちゃんじゃない。韓国赤ちゃんだった。違う違う。ちょっと将来的にさ、うん、アメリカにさ行ってみようぜっていう話もしてるじゃない、うん、だから俺はそのアメリカに行く期間だけで、うん、最大の効率を出せるようにインプットしとくっていうのはいいかもね、うん、そうだね。波ためよう、うん、いいね、波ためよう、波ためよう。スローガン。ほんとそう。ということで、山ちゃんが9カ国語理解できるようになった方法、うん、聞いて波をため、それを出す機会を作った結果、9カ国語、うん、理解できるようになった。その通りでございます。この動画が面白いと思った方はぜひ高評価お願いします。チャンネル登録も合わせてお願いします。じゃあまたお会いしましょう。じゃあねー。そんな特殊じゃないよね、そんな、そういう風に言うとさ、新しい方法であったわけですよ、うん、ね、変な、ね、あ、やられるから言ったけど、うん、変な